はい、花パンです。では引き続きのび太の牧場もとかなり遊んでいきます。よろしくお願いいたします。今日は2年目の春の27日目となっております。で、今日は木材の、あ、こっちも株だったか。そうか、こっちに高級肥料やってたら地合とかできたらかな。あれ、しかもこれでやっと、いびつな形は卒業するな。まあ最終日にここ全部掘ろうかな。では、こうやりつつ、で、今日、あれ？ちょっと見てみよう。今日のコロワック来てる？ということは、二日し終わって、13時頃に行けば、あれなんだ。毎日やってくれるんだ。知らなかった。よいしょ。こっちは必ず忘れずにやっていかないとな。全部。よいしょ。高級肥料を毎日与えながら、うん。ちょっといい食材作りやっていかないとですね。じゃあ、動物と仲良くなっていきまーす。じゃあ、イルカさんのところに来て、うん。いいものもらおう。で、これが終わったらあれですね。今日は木材集めて。あ、いいものくれたな。木材集めていこうと思います。あ、サバも売ろうか。わあ、いいね、いいね。じゃあ忘れずに先に、渡そう。うん。どうも。毎日あげてないからあれだな。まだ黄色のハートにはならないな。間に合うかな？ 9、50分。で、メッセージを見て、ルーツに追いかけられる夢。10時になった。急がないと。急げ急げ。ちょうどかな？だいたい6分ぐらいに出てくるはずだから。よいしょ。ありがとう。ありがとう。で、掲示板。至って普通なやつだったな。違う。売っちゃう売っちゃう。
で、今日は木材だから。で、あれだな。一応、このメッセージ、ちょっと、解きなさい。わからずや。あ、毎日同じメッセージだな。よし、じゃあ、木材集めやっていきます。よっしゃ。若干出遅れたけど、なんとかいてくれてる。もう蜂ばっかりだな。もう夏になったらもうガンガン作っちゃおう。よいしょよいしょ。これケン君とか誰かな、こういうムカデとかあげたら喜ぶかな。よいしょ。まあ嬉しいっていうぐらいか。よし、じゃあまた引き続き木材を。よう。木材の伐採やっていきます。ん？あれなんだろうな。え？これはいらないみたいだ。え？なに？黄色のテントウムシとかいるの？ちょっとあれだな。全然知らなかったな。よし。何？夕方とか、なったら、一瞬で去ってるから気づいてなかったかもしんないけど、体力大丈夫かな。よいしょ。ここのエリアで、一応、木の伐採は終わりなので、どうしよう。ちょっと見てみようかな。大きくして。あんなのいたの？わかりづらいなぁ。黄色のテントウムシだと？いない。ちょっと捕まえたい。けどわかりづらい。あ、けどあれは、赤だけど、取りたい。いつも逃げられちゃうから。黄色。あ、取れた取れた。これと、これ隣にしとこう。そんなのいるの？ちょっと巡回しよう。すごい興味が湧いてきた。ここら辺にはいない。あれ？リスさんと話したかな？話してなかった。ちょっとあのテントウムシちょっと見つけづらいぞ。近
かもなんか時間とか決まってそうだしな。いらないものを売ろう。さっきここにいたんだよな。わかりづらいな。くそー。絶対夜には出てこないよな、あんなの。ないかな。いないかな。いないな。なんか若干稲川淳二風になってきたな。いないな。いな、いな。ああ、いないな。超レアなのかな。お昼から夕方間に出てくるレアな。テントウムシ？いないな。これなんか落ち葉みたいなやつに紛れ込んでるからな。あれはなんだ？あ、ただのタンポポだった。そう。この時間は虫は出ないよな。トムシですら見てないからな。こういう道順で行ってみよう。ここら辺。虫が出る確率がどんどん減ってきてるな。そう。一回あれかな？うん、できてる、できてる。マップ、マップ。キコリと、キコリのところか。図鑑見てみよう、図鑑。まあ、ハテナになってるだけなんですけど。だろうな。意外と王冠もつくようになってきたな。マジで。うん、なんかこれ夏。ああ、おり。もう一回だけ巡回しようかな。まあ、いないと思うけどな。どうしよう、明日、昼過ぎからまだ
巡回しようかな。気になっちゃうな。というかまあ木材切るときでも、いや、いけないか。春が終わっちゃうな。やっぱいないなぁ。そう。そんな虫がいるなんて知らないよ。あ、しかも雨降ってるし。はい、終了です。雨降ったらさすがにいないっしょ。ああ、春にやり残したことがありますみたいな感じですね。黄色のテントウムシか。今日はあれですね、木材40の30に手に入ったんで、あともうちょっとあれば、もうあと2、3回頑張れば、おそらく、材料は作れると思うんで、また、取っていきたいと思いますが、ちょっと忘れてなかったら明日、また謎のあの黄色いテントウムシっぽいやつを捕まえに行こうかなと思います。では、今回はここまでにしたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。のび太くんおやすみなさい。